ぜ天神崎を守る活動を始めたのですか？大事なのはみんながこのいい自然を知ることです。いい自然を知るためにはどうしても人間はここへ来てね、ここへ入ってきて、でここでウニを見たりナマコを見たりね、さっきみたいにカニがあるとか貝があるとかっていうこの自然を勉強することが、これが大事な。私たちが暮らす地球は70億もの人々が暮らしています。産業革命以降、世界は急速な人口増加、経済の発展とともに資源の枯渇や森林などの環境破壊、また開発による発展途上国との経済摩擦や貧富の格差が進み、貧困社会は増加するばかりとなってしまいました。こうしたグローバリゼーションと同時に、私たちが暮らす日本においても多くの地域で環境問題に起因する同じような社会的課題が山積しています。その地域での環境問題を解決するためには、教育、つまり人づくりが大切な政策として、国は環境教育等促進法を改正しています。しかしその法律の施行だけでは問題は解決しません。次世代を担う子どもたちこそ、地域から未来を変えていく力になるという理念から、具体的な新しい環境教育プログラムが始まりました。これは短い映像教材を組み合わせながら、子どもたちの感性に訴求し、生徒たち自身が共に考えながら対話式で進める画期的な授業です。地域の子どもたちが自然を大切にする意義の本質を理解する学習スタイルを目指しています。まず生徒たち自身が地域の自然を訪れ、教材作りに関わることから始まります。またこうした映像教育で子どもたちの考え方や意見を引き出すために、ティーチャーからファシリテーターへと学習講師の在り方を変えています。つまりどんな地方でも参加型の授業が展開できるストーリー作りがカリキュラムの骨子となっています。授業を受けた生徒たちは全員が次の授業への参加を希望しています。この授業の目的であった自然保護の本質に応える意見がたくさん集まりました。ゴミを捨てないで、どっか行った時とかゴミが出たら自分で持ち帰る。やっぱりいろいろ知ってる人に教えてもらうと分かりやすくて、すごく頭に入りやすいんで、また参加したいと思いました。子どもたちにとっても今日のような形の授業というのは初めてですし、ものすごく興味が持ったんじゃないかなというふうに思います。考えたことっていうのをみんなに大きい声で発表してください。総合学習の枠を活用し、外部の民間企業が講師となることにより、教育 CSR 活動が広がり始めています。普段は銀行で子どもたちには関わることはなかなかないんですけれども、映像を見て自分の頭で考えたことを授業の最後に自分の言葉でしっかりと発表してくれたことは、私にとってもすごく驚きで、とても達成感があっていい授業ができたと思います。すでに米国や韓国では情報教育として ICT 教育を積極的に進めています。日本でもタブレットや電子黒板を活用する学校が増えてきていますが、
この授業こそ ICT を活用することで大きく発展することでしょう。同時にこの授業で生徒自身が視聴した映像を家庭でも見られるようにして親子で考える仕組みを提供しました。ところで2014年は日本が国連に提案した ESD の10年を迎えます。今こそ持続可能な地域づくりのために未来を変える人づくりが大切です。日本にはたくさんの素晴らしい自然環境や文化的地域遺産が残っています。その自然環境をいつまでも残していくためにさまざまなステークホルダーが連携し、市民主体で自然の大切さを学び合うことこそ地球規模の環境問題を変えていくことになるかもしれません。